今日はどんな釣りで30匹釣るんすか。今日ダウンショットとスプリットだね。結構じゃあ下のレンジ中心ってことですね。10から13をメインに今日組んでいきたいと思ってるんで。夏ですよ。10から13でいいですか。もちろんもちろんですよ。みんな夏だと思ってますけど、水の中はもう完全にもう冬なんで、そういった魚を今日は取っていきたいと思って。いや5月ですよ。5月。いやもう水の中はもう完全にもう冬なんで、そういった魚をメインに釣っていきたいと思います。わかりました。じゃあよろしくお願いします。お願いします。おはようございます。鈴懸さんの話だともうちょっと冬っていうことなんですけど、多分5月なんでまだ冬は来てないんじゃないかなと思うんで、自分はじゃあちょっと虫パターンとあとは表層の釣りで狙おうと思うんで、まあ、鈴懸さんは10から13メートル中心っていうことで大丈夫ですよね。でそういう変なのついてたらちょっと、よっしゃ、今度はかけたぞ。どうだ、どうやねん。こっち行ってよっしゃ、やっと一匹釣れた。こっから抜けんだよな。よっしゃ、回復してますね。はい、釣れました。レッグワームの 2.9 の脳進化、3回ばらしてようやく針のセッティングが出ました。40ぐらい。じゃあ逃がします。よいしょ、よし、やっと2匹目。頑張ります。